それではよろしくお願いいたします。野間と申します。私の方はですね、神奈川県大和市から、参りました。大和市に、私のテーマは働くとつながる、こんなカレーカフェを作りたいと思っております。で、私自身は、ですね、大和市で、小規模多機能型居宅介護の施設と、あとグループホームの、併設の施設の施設長を、やっております。介護業界も20年ほどいますので、介護の中から今見えてきている問題とか、このあたりを考えて、このカフェを考えています。で、運営については、私の、所属しています株式会社で、来年度の新規事業として、取り組みたいというところで、会社に対する提案というところで、今回、勉強会、この講座出させていただいて、これを会社の方に、プレゼンしていきたいなというふうに思っているところでございます。はい、で私が、勤務しています神奈川県大和市は、県央地区ということで、神奈川県の中央、真ん中あたりに、右上のところですね、ございます。人口は23万3576人で、高齢化率は全国平均に比べると少し、低いですが、上の方の中央林間とか、割と若い方が多いエリアと、下の方に、桜川高座渋谷あたりは、高齢化率はもう 20% 台後半ということで、全体的には高齢化率がこれから上がってくるというところが見込まれています。あとは大和市は女子サッカーが、有名でご存知ですか。なでしこジャパンだと大野さんとか川澄さんとか、この辺は大和市ご出身で、大和市は女子サッカーの街というふうに掲げて、今、女子サッカーを応援しているというところです。で今後は高齢化率が、アップしていくというのが見込まれてますし、県の中でも6位か7位ぐらい外国人の方の居住者の方が多い、すぐ、うちの施設の隣にも、飛行機が見えて、基地もあるというところです。あと大和市はですね、市長が60歳代は高齢者でないと呼ばない町っていうふうに掲げていまして、市役所に大きく60歳代は高齢者と呼ばないと貼ってあります。なんて言えばいいんだろうってみんなで言ってるんですけど、おじちゃんにじゃないと、おじちゃんばちゃんじゃないとか言っています。あとは独居の高齢者は、先ほどの発表でもありましたけど、増加していて、うちの利用者登録している方でも2割ぐらいの方が今、お一人暮らしです。だんだん増えているというのは現場でも感じているところで、今後、大和市も今は割と若い町のようなところもありますが、同じような問題が起こってくるというところです。あと、これは平成25年の内閣府の、いろいろ調査データを見てたんですけど、今、うちの利用者さんもそうなんですけど、働きたい、人の役に立ちたい、なんか世話にはなりたくないという方が本当にたくさんいらっしゃいます。でデータ的にも65歳を超えても働きたいという方は 50.4% なので、今日の方はちょっと分かりませんが、私も働きたいなとは思っています。で、他の内閣府の同じ25年のデータを見ていくと、やっぱり一人暮らしの方が増えていきます。男性の方だと 16%、女性だと 23% とか、どんどん増えていきます。あとは多世代の交流がしたいという方もデータ的に多かったですし、あとは給料よりも生活を充実させる方にシフトしていきたいという、高齢の方が非常に多いというところ、あとはまだ働きたい、この辺の、状況、うちの小規模多機能のお昼ご飯の後の台所の姿なんですけど、エプロンしている人は、利用者さんですね、要介護、認知症も診断を受けていて、右の方は障害のグループホームの方から通ってらして、認知症の診断もあるというような状況、この方々も別に世話になろうと思ってなくて、なんか役に立てることないかしらって、エプロンを持って家からデイサービスっていう通いに来るんですよ。で、お昼ご飯作るところから手伝わなくておっしゃっていただいて、こんな方が本当にたくさんいるので、小規模多機能の中だけだと、洗う場が少ないんで、ここからうちの併設のグループホームに、このおばあちゃんたちを派遣というか、して、洗い物を今してもらうっていう、そんなふうになってて、本当にみんな働いて何かやってるときは、介護の仕事してる方だとすごくわかると思うんですけど、目が輝くんですよね、利用者さんの。で、勝手にリハビリとか言わなくても立ち上がって、このように洗ってくださるっていう姿が、私は一番なんか嬉しいなっていうところなんで、ここをもっとサポートしていきたいなというふうに思っています。こんな感じで介護現場の高齢者の方の姿を見ると、やっぱり働く場所とか役に立つ場所が欲しいなというのと、もう一つは私自身も自分が寂しいというか、
今私自分で一人で生活してるんですけど、食事をするのも一人だと寂しいし、何食べていいか分からないし、一人で仕事が終わった後夕飯食べに行く場所ってあんまりなくて、限られたところをローテーションしたり、スーパーの安い弁当を買ったりしているという状況なんで、これをなんとか解決したい。これ話すると、利用者の方で男性の一人暮らしの方が同じ悩みをしてるんですよ。俺もそうなんだよとか、食べに行くないんだけどとか、出会いがないねとか言って2人で話したりするんですけど、なんかこう、私の周りと話してても、同じように感じる人多いので、きっとこんなことは若いとか年寄りとかじゃなくて、共通しているのかなと思ってます。ですので、働くとつながる、人とつながっていくっていう居場所を作りたいというのが、今回のコミュニティカフェの、テーマになってます。で、ロックっていう名前にしてるんですけど、理由は私が好きなカレーパブの、名前だっていうのをちょっとパクったんですけど、根底の方はロックの C が月のこう形なんですけど、私は右に星でちょっと問題がないようにしております。それとあとですね、その、ロックっていうのが、魂とか感動するとか心が動くっていうこととか、あとはこう受け身じゃなくて、なんかやってもらうじゃなくて、こう自分がチャレンジしていくっていう、挑戦するっていう意味もあるので、その意味を込めています。で、働くっていうのはどんなことかっていうと、私が考えているのは、このいろんなお店に関わる仕事があるんですけど、そこに高齢者の人が関わっているっていう姿で働くっていうところを実現したいと思います。例えば野菜を作ることでしたり、漬物をつけたり、うちのおばあちゃんと利用者さんもぬかみそとか今つけてますし、そういうこともまだまだたくさんできます。あとお店番したり、さっきの写真のように皿洗いをしたりとか、あとは営業でチラシを作ったり配ったり、あと昼食の後は皆さんでコーヒー豆をガリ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 引いてコーヒー飲んでるんで、そんなのも、働けるんじゃないかなというふうに思っています。こういうところに高齢者の出番がたくさんあるんじゃないかなと思います。あとつながるっていうところでは、多世代交流も力を入れて、後で写真もあるんですけどやっていますので、パパママ、お子さん、おじいちゃんおばあちゃんがつながっていく。あとは、農園有機栽培の農園の方ともつながったりしていますし、私の高齢者施設の仲間とか、ネットワークもあるので、そういうところで、レクリエーションでご飯食べに来てもらったり、あと仕事を他のところに発注したりできたらいいなと思っています。で、この中でロックっていうコミュニティカフェの中で起こることは悩みを相談できたり、あとは介護職とか地域の方が学べるような場所にもなっていけたらいいかなというふうに考えています。で、いろいろコンテンツ、中身はたくさん考えているんですが、FPK とか、HKM とか、ちょっと流行りのちょっと楽しくですけど、不登校とか、引きこもりの方とか、うちの職員も実際こういう人もいるんです。でも働いている人もいて、そういう人が集まれる場所にもあったらいいかなと思います。メニューについては、資料にもあると思いますので、見ていただければと思います。朝ごはんとか全部開くと難しいので、少しランチからやってみようかなと思っています。朝ごはんのイメージこんな感じ、昼のカレー、時間がないから飛ばします。すいません、言いたい。で、あと夜はちょっと私みたいに寂しい人が集まれるような、場所にしたいなと思ってますし、利用者さんでも夕飯食べていきたいという人もいるので、惣菜出せたり、健康にも配慮したいなと思います。あとは実際施設でやってる多世代交流のイベントなどの様子、こんなことをやっていきたいなと思っています。高齢者が子どもたちにおはぎ作りを教えたりしています。で、こんな感じで、ちょっと時間が10秒なんで、ちょっと次に行きたいと思います。総議計画書はお手元を見ていただければと思います。はい、週間予定表はこのような形で、土日の朝だけちょっと開けてみて、敷地大公園で公園が近いので、ジョギングの人の荷物預かって帰るのちゃこんな感じで終了してくださいということなんです。最後に行きたいと思います。はい、ということですね。で、まずは5月25日から施設の中で地域のお母さんとかを集めて親子クッキング教室を始めますので、ここからお店の実現に進めていきたいと思います。ありがとうございました。もうすでに、野間さん、すでにですね、小規模だけのグループホームやられてるんですけれども、この新しいコミュニティカフェは、それとは別のところでやろうとしているのか、それとも今やられてる小規模だけのグループホームの場所を有効活用されようとしているんですか。全く別の場所に出したいと思っています。例えば商店街だったりとか、利用者さんが遊びに行けるような範囲でできたらいいなと思っています。まだその店舗の当てはまだない。今のところ、はい、地域とどこか空きそうなところないかなっていうのは見てるんですけど、
すでにいろいろな活動をされてらっしゃるので、もうその延長線上に展開されるということで、それをまた会社がバックアップをしてくださるという形なんですけど、とても環境に恵まれ、そしてもうすでに湘南地区はいろいろなつながりがあるというのはよくお伺いしておりますので、そういったのも、なんですか環境的にも素晴らしい、地域なので、実際にも始められたら、とても他の地域のお手本になるような、取り組みになるんじゃないかなというふうに、期待しております。で、先ほどちょっとちらっとおっしゃってたように、ランチから始めるというふうにおっしゃってたので、やっぱり少しずつですね、できる範囲内から、始められると、とてもやりやすいかなというふうに思いますので、始める方いらっしゃったら、そのように、ちょっとずつこう広げていくとやりやすいかなというふうに思いますので、ぜひご参考にされればと思います。はい、ありがとうございます。高齢者の人たちのいろんな、人の役に立ちたいとか仕事をしたいっていう思いは本当にあると思いますので、それをうまく生かして、なんていうかな、例えば人件費の部分はそこで、変な言い方ですけど浮かせていますかね、そういう活用の仕方もありますし、ウィンウィンの関係といいますか、そういうところをうまく活用されるのはいいのかなというふうに思います。今までやってらっしゃったその高齢者のことだけでなくて、これからはいろんな多世代の方を取り込むというところなので、親子クッキング教室を近々やるっていうようなことからスタートされて、どうやって新しい客層といいますか、若いお母さんやら子どもたちに利用してもらうかっていうところがこれから本当に腕の見せ所かなって思いますので、ネーミングであったり、その店舗の、なんとか内装とか、その室内みたいな部分とかはすごい工夫が必要だと思いますが、とてもセンスがいい感じなので、素敵にされると思いますので、ぜひ頑張ってください。今、ちらっと田代さんもおっしゃいましたけど、店名とかですね、あとその店の問題点というか、入り口のところで、このスライドにあったようなものだと、高齢者をターゲットにしたりとか、多世代ということだとですね、入りづらい面があるのかなというのを感じました。で、キーワードは高齢者が働くということと、多世代の交流ということですので、店名から、ある程度中身が想像できたりとかですね、店名をこだわっているのであれば、サブタイトルをつけるとかで、非常に重要な、屋号とか店名っていうのは、消費者を相手にするときは非常に重要な要素です。それから一人でフラッと入るときに、だんだんですね、認知されてくれば、名前が特徴的だったり、少し変わっていても、あそこはこうなのよっていう口コミで広まっていくと思うんですが、今の野間さんのコンセプトの中に、一人の方がっていうのがあったので、職場から駅から家に帰る途中に見て、フラッと入れる場所っていうのだと、見て入りやすかったり、ここは私が入ってもいいんだなっていうのが分かるような、そういう演出っていうのも重要かなと思いました。ちょっと参考までに。はい。